滋賀県は今日新たに1735人の感染が確認されたと発表しました。先週の同じ曜日よりおよそ1000人減っています。また今日は70代と90歳以上の男女2人の死亡も発表されています。続いて昨日の感染状況内訳です。昨日9月1日木曜日は1911人の感染が確認されています。滋賀県の感染者は今日を含め8日連続で前の週の同じ曜日より減っています。また昨日は新たなクラスターとして大津市の介護関連事業所で16人など3カ所が確認されています。昨日午後5時現在の最大確保病床に対する病床使用率は 69.7%、 重症者は3人で重症者用の病床使用率は 7.7%、 一方自宅療養者は1万9061人となっています。県では今日、2024年度からとなる次の教育施策の基本的な方針策定に向け、知事や教育長らが協議しました。県は2009年度から5年に一度、教育施策の基本的な方針を示す教育大綱を策定しています。今日は2024年度以降となる次の教育大綱策定にあたり、三日月知事や福永教育長、学校関係者などおよそ40人が話し合いました。今年4月に行われた全国学力テストでは、去年と比べてその差は改善してはいるものの、滋賀県は8回連続で小中学校ともにすべての科目で全国平均を下回りました。しかしながら県教育委員会は結果の分析において、2019年度から課題としていた問題を読み解く力には改善の傾向が見られたとし、次の教育大綱でも引き続き読み解く力の育成を重視していくとしています。知識があるっていうだけじゃなくして、さまざまな文書やいろんなものから課題がどこにあるのか読み解くっていうことが非常に大事です。この読み解く力っていうのは今後もよりステップアップしていきたいと思ってます。次の教育大綱は来年の年末までに策定される予定です。3年ぶりの大会に思いを一つにします。この秋栃木県で開催される国民体育大会に向け、まず会期前として今月に行われる競技に挑む滋賀県の選手らが決断走行式に臨みました。決断走行式はおととい大津市内で開かれ、会期前として行われる水泳、体操、ビーチバレーボール、弓道に出場する選手や監督などが集まりました。日頃応援してくださる皆様への感謝を胸に、滋賀の代表として自信と誇りを持ち、最後まで諦めずベストを尽くして競技することを誓います。新型コロナ感染拡大の影響で3年ぶりの開催となる国体、滋賀県からは61人の選手が会期前の競技を戦う予定で、県スポーツ協会の川本英介会長が滋賀県選手団としての誇りを持ち、強度の期待を背負って頑張ってほしいとエールを送りました。久しぶりの国体なのですごい楽しみな部分と、優勝するためにまずあともう残り少ないですけど、しっかり練習をして試合でいい成績を出せるように頑張りたいと思います。栃木国体の会期前競技は今月10日から19日までの10日間行われます。任期満了に伴う守山市長選挙の投開票日が来年1月29日に決まりました。これは昨日開かれた守山市の選挙管理委員会で決められたもので、任期満了に伴う守山市長選挙は来年1月22日告示、29日投開票となりました。立候補予定者説明会は今年12月上旬に予定されています。
なお、次の森山市長選挙には、現職を含めて今のところ立候補を正式に表明している人はいません。大津市の比叡山延暦寺にある聖徳太子ゆかりのお堂、椿堂が本尊とともに明日から初めて公開されます。深緑の葉が美しい椿に囲まれた椿堂。現存する建物は18世紀初めに再建されたもので、聖徳太子がこのお堂の傍らに比叡山を登ってきた際に使った椿の杖を刺したところ、根を張り大きく育ったという伝説から名前が付けられました。普段は僧侶の修行の場ですが、今年聖徳太子が亡くなって1400年となるのに合わせ、明日から初めて一般に公開されます。本尊千手観世音菩薩像は光背を除いた高さ 84.5 センチの木製で、江戸時代に作られたものと伝わります。この本尊からは7世紀の作とされる胎内仏も見つかっていて、こちらも明日から比叡山延暦寺の宝物殿、国宝殿で公開されます。聖徳太子ゆかりの椿堂、特別公開は比叡山延暦寺祭堂で明日9月3日から12月4日までです。琵琶湖のアユが産卵期を迎え、高島市にある人工河川では連日親アユの放流が行われています。阿戸川人工河川での親アユの放流は、アユが産卵期を迎えるこの時期、県によって毎年行われています。今年度の放流は先週8月25日から行われていて、最終日の明日までに卵を抱いた親アユおよそ8トンが水路に放たれます。親アユは放流して数日後には川底の石に産卵。稚魚およそ16億匹が外敵から守られたこの環境で孵化し、琵琶湖に下っていきます。毎年12月から解禁されるアユ漁は琵琶湖の漁業の中心です。こうしたことからも放流は水産業を守る大切な取り組みに位置づけられています。